研磨か。研磨さんが風邪ひいた。伊能か、うるさい。聞いてない。もしかして猫間ですか？汚ねティッシュ入れんのか。風邪ひいたかな、おかんが。え。おい、大会前だぞ。今度は俺が守りか確かに今日ちょっと寒い。ヤクさんも。うおー、シティボーイ連合に殴り込みじゃ。シティボーイ連合。俺はなんか熱いですよ。山本。うおー、打倒大王様。俺のセリフだ、バカ野郎。へっちゃー。おかん。風。言い方に似てる。ボケー、日向ボケー。似てる。もう一回。なんか余分に怒られてる感じする。は？今のすげえぞ、キラだ。誰かが俺を褒めてる気がする。気の。そうよ、今のわざとか。よし。すげえ嫌だったブロックス。お大事にどうぞ。